なる北斗の空は、血のつく雨のその中に亡霊的の玉も降る。何ぞ恐れん皇軍は、視界も若の雨をつき、幾百キロのぬかるみを踏み分け越えて進みゆく。今夜はゆっくり眠っておけよ。は、一週間分ほど眠りをとります。玉もタンクも受験もしばしどれ命さまくな夢に出てきた父上に平水戦に進撃の我が丸丸部隊は群がる敵を外視を一色剣陣を抜いて疾風のごとく退学陣を落とし入れ天剣を誇る敵が最後の剣陣岩門館に向かって迫りつつある。その夜敵情偵察の任務を帯びて水口山本三島の三一等兵が本隊を出発したのである。また吹きまくる豪雨の中に三人は一つになって謙遜な岩山を登り詰めた。山本水口の二人は木の上に登り三島は木の根に寄って夜の明けるのを待ち構えた。時々目くらうちの敵弾が耳をかすめていく。おい三島、もう何時頃だ。真っ暗でこの雨じゃ時計を見ることもできない。その時突然すぐ前でガサガサという怪しい音が。ああ、敵兵だな。